げえ人数だなこれ。本日は総勢12名ということになります。8時45分入径でございます。はい、入って入って。まあ動画回してる時にやってくれよな。さあ、おうけつ穴事件のリベンジを。あ、また真ん中に引き寄せられているか。あ、ミキがまた。アホだ。ただのアホだ。皆さんお疲れ様でした。いや、このはい、水あげる。